コロブ、これも初めてか。何？クリボーが起こされた。お前なんで飛んでんだよ。踏めるか。ファイヤー。死ぬ。え？何？何？クリボーが起こされておる。まだ一つもないのにちょっと不安だ。あったあった。お休みしてく。よこっちゃん。思ったよりタイミングよくジャンプしてくるなこいつ。おお、シード。すごいゆっくりになタイムもあるよ。うわー、下から行くぞー、気をつけろー。ゾウさんもいるよ。時間がゆっくり流れていくよ。コイン、うまい。なんだよ、死ぬやつやこれ。やっぱ目測と違う動きする仕掛けが怖いね。思い通りに動けないんだよ。一つ目が漏れてる。こいつ気づいたぞ。した。あれ？一つ目。コロブってあの転がるやつだね。ああ、自ら当たりに行くスタイル。そこの五感入れるか。はい、デカコロブーがいる。昔のねあのスーパーマリオワールドぐらいだったら今これでスタートセレクトで終わりなんだけど、
最近のはそうもいかんか。ここ取った時にあれまだだって気づくべきだったね。全然気づかなかった。これ取った時普通に1個目やなって思ってた。取らないと。下から来るぞ、気をつけろ。ちょうど届かん。もう頂上取ってるからいいよね。ちゃちゃーい。さあ、ということで城の内部に潜入だ。ここの裏であっちかな、行けそうじゃない。内緒ですよ、みんなには内緒だよ。ん、ちょ待って、スピードアップ、ダッシュスピードがアップ。これは感覚変わる人ってかめちゃくちゃ持ってんやこいつ隠し持ちすぎやろ。ダッシュしてみようか。 RTA には必須アイテム。ここの上関係ないか。しゃがみ大ジャンプレベル2。もうボスいけんじゃん。難易度高めですが、そういうこっちゃね、とりあえず。そういうことな。ここはあるのか。10コイン、10コインだけだよね。そういうことか。さあ行ってみよう。すっごい滑るよ。これ気づかない。こうでよかった。予想外です。奥についてこい。お前についてったら死ぬやろ。別に難しくはないな。まるなよ。別に難しいなかった。まあレベル2ってことはね、3ぐらいまではありそうやね。下手すりゃ5まであるかもしれないけど。なんか出た。ダッシュの方を使ってみたい。ちょっと一息。ハブラブレイクタイム。大きな頭は帽子ではない。キノコだね。迷宮組曲始まるよ。あ、ドルピックタウン。懐かしい。もっと聞かせて。タッタッタッタンタンタッタッタッタンタタン。もう夏は終わったんだよ。裏行けそう。行けない。裏行けない。ヒデリーコロシアム。つながったね。奥に行く方法が上行ってから、
じゃあ順番にいきますか。赤青迷宮、自動スーパーキノコバッジ、早い、マリオメーカーでよく見るやつ、水、何、あ、壺、なるほどね、壺が頭に入ってたんだ。下、一つ目、ん？鍵？そう、あった。いいたわし。いいたわしって聞こえた。いいたわしだろ。おお。中途半端やな。泡か、久しぶりのファイヤーだった、聞かねえよそんなの。ここにオンオフが見える。消えるかな、水入ってへんやん。明るくなった。あー、マネミー、開いてねえじゃん。ファイヤー、マネミーでしょこれ。だから自分の行ったルートを行けるだけでしょ。ふぅ、まだ2つも取れてないんだけど。明らかにね、移動スピードが速いんだよね。 RTA ならともかく通常プレイだとちょっと怖いかなっていうのはある。不安だよね。二個目だね。よく考えるんだね。鍵。あ、スターが降ってきた。上に戻ろうか。そっちに行くの？よし。うん。考えるほどのもんだったのかと言われると疑問が。やるな。お前か。あれ？これはいやらしい。あ、いいんだ。ちょっと待って。1個足りひん。水をかけてみるか、あいつに。水がないんだよ。
水は？お前水どこ行ったんだよ。これか。よかった。オッケーでーす。そっちに行くの？よし、まあ発見できた、発見できた。バイバーイ。ね、最後のバッチ当てに空飛べるようになったらいいよね。そしたら最後が楽なんだけど。あ、出た。迷宮をくぐり抜けましたね。この砂漠は謎や秘密がいっぱいですね。秘密といえばスピードアップでもう持ってる。ちょっと一息。影の中に消える崖。崖？やっぱこれやな。ハロー、押してみますか。うん、うん、そういうことか。そう、普通こういうのはコインだけは残してくれるんじゃねえのかよ。繋がりそうだよね。橋が。フラワーコインを分けてあげるよ。元気100倍。テンション上がって花が咲いたぜ。世の中金だぜ。橋治ったんですか？嬉しさ満開。バックダンサーズに行けますよ。もうやってる。これいけそうやな。あ、久しぶりキノピオ隊長ワールド号。すごいところでお願いで。キノピオ隊長気が付いたらこんなところに来ていけよ。怖くなんてないですよ。怖いものなんてないんだよ。バカ。50個あんじゃん。ワールド5は迷いの森系だね。毒だね。やだな。にしても久しぶりだったね。ね、先のワールドが覗けるだけで別にね、ショートカットとかそういうわけじゃないんだよね。とりあえずね、ブロスさんと押し合い勝負するっぽいね、今回は。よいしょ。あ、ひどい。どこへ持っていこうというのかね。上ルートから。勝負だ。あ、ゾウさんだ。ゾウさんのパワーとか最強じゃね。おーおーおお、うわー、やめてー。ドア通り抜けれてませんけど、痩せろ。これは手前にどっかから来れるっぽいね。どっから？それがわからない。上か下、わからん。
ってことはこの裏か。ピンポン。行くぞー。あ、そうなってたんですか。これ知らなかったもできるのかな。見せなくてもいけるのかな。お、循環。え？不安。一個も取れてへん。いや、あるのは予想ついたけどさ。どう？はめてみる？ピンポン。うん。謎解きになってる。これ何個目？ 2 個目じゃん。さーて、よいしょ。こうかな。怪しい思ってたし、まあそうだよね。ゾウにか出ると思っとるんか。ゾウで、ここだよね。ここスルーできんのかな。できるわ。やっぱあれだよね、探索しないと割とすぐだよね。どっちが正規ルートかわかんねえのかな。やなのだよな。読みねえ。戻れるやつやなこれ。オッケー。ドアが半分だ。合わせるのか。ってことはこっち行く道っぽいよね。じゃあやろうか。見つかっちゃった。どうなる？うわあ、ほっ、あれ？え？え？開いてんじゃん。あのクッパ襲ってこねえ。え？勝負！いやこっちか。うわあ、びっくりした。今のは罠すぎひんか。勝てへんみたいやな。さすがに今のはびっくりするほどの罠だった。こういうこと？また次の準備してる。あれ、もうクッパ来なくなっちゃった。わあ、あれゴールではない。すごいパワーを感じる。あ、あるある。
最後までクッパが追ってくるのかと思ったらそうでもなかった。うん、で、私負けへんで。パワーがピーチ。ピーチピーチ桃太郎。くらえ。フラゴール？あら手前。あ、裏ゴールっぽい。どうする？一回表ゴールクリアして裏ゴールあること教えてもらえるか試そうか。あと裏ゴール行くだけだしね。帰れない。あっちか。じゃあしょうがないか。いや、それ遅いんやろ。うーん、裏ゴールあるとこ全部裏ゴール先に行っちゃってるからね。表ゴールした時点で裏ゴールがあることを教えてくれるかどうか、これがわからない。お、開いてんじゃん。さあ、ということでさっくりと謎解きしなければ楽勝だぜ。坊さんちょうだい。あんた背中がすすげてるぜ。そいら。なんつうか謎解きしないとマリオ3ぐらいのコースの短さだなっていう感じ。あ、終わったな。ワンダホー。あ、なんかいるね。あいつがヒントになってんのかな、もしかして。そういえば前のと隠しゴールのところもあいついた気がする。